みんな、ヤッホーなのだ。ずんだもんだよ。今日も世界のどこかへずんずん行くのだ。今日ずんだもんが紹介するのは、アドリア海の真珠とも呼ばれる美しい国、クロアチアなのだ。実はね、みんながスーツでビシッと決めるネクタイ、あれってクロアチアが発祥の地なの、知ってたなのだ。クロアチア兵を意味するクラバットっていう言葉がそのままネクタイの語源になったらしいのだ。って感じなのだ。今日はそんなクロアチアからとっても気になるニュースを全部で3つ紹介していくのだ。中でも特に注目なのが1つ目のニュースなのだ。これはウィリアーヌ・フルニエ、シャン・ミシェルとの最後の会話を語るという記事なのだ。34年間も行方不明だった息子さんの遺骨がようやく見つかって、お母さんが今の心境を初めて語ったものなのだ。長く続いた悪夢が終わって、やっとお墓にろうそくを灯せるようになった喜びと、息子さんを殺した犯人への強い憤り、お母さんの気持ちが痛いほど伝わってくる大切なニュースなのだ。この動画が良いなと思ったら、高評価とチャンネル登録もよろしくお願いしますなのだ。さあ、ずんだもんと一緒にクロアチアのニュースを詳しく見ていくのだ。南欧アドリア海に面した美しい国、クロアチアを紹介するのだ。首都は歴史あるザグレブで、海岸線にはアドリア海の真珠と称される絶景が広がるのだ。かつてユーゴスラビアから独立を果たし、現在は民主主義国家として発展を続けているのだ。人口は約400万人と親しみやすい規模感なのだ。主要産業は何といっても観光で、ドブロブ肉などの世界遺産が有名だし、美味しい地中海料理も大きな魅力なのだ。サッカーもとても強く、ワールドカップでの活躍は多くの人の記憶に残っているのだ。近年は EU 加盟国として持続可能な観光やデジタル化にも力を入れていて、ますます注目を集めている魅力あふれる国なのだ。一つ目のニュースなのだ。ウィリアーヌ・フルニエ、シャン・ミシェルとの最後の会話を語るという記事なのだ。ブコバル陥落の記念日に34年間行方不明だったじゃん。ミシェル・ニコリエさんの母、ウィリアーヌ・フルニエさんがようやく見つかった息子さんの遺骨の埋葬後、初めて心境を語ったのだ。息子さんは外国人ながらブコバルに残ることを選び、最後の電話では民間人の苦しみに涙していたのだ。長く続いた悪夢は終わり、ついに息子の墓にろうそくを灯せるようになったことに深い慰めを感じているのだ。母子ともにクロアチア市民権も得たのだ。しかし、息子を殺害した犯人が今も自由の身であることに強い憤りを感じているのだ。セルビアやフランスの捜査機関には期待せず、クロアチアの機関をより信頼しているのだ。悲しみと怒りの中で、母は息子との平和をようやく見つけようとしているのだ。二つ目のニュースなのだ。シャン・ミシェル・ニコリエとリリアーヌ・フルニエ、クロアチア国籍取得という記事なのだ。ブコバルの英雄じゃん。ミシェル・ニコリエさんとそのお母さんのリリアン・フーニエさんにクロアチア市民権が与えられたのだ。シャン・ミシェルさんはクロアチアのために命を捧げた勇敢なフランス人なのだ。プレンコビッチ首相が感謝の気持ちを込めてこのことを発表したのだ。シャン・ミシェルさんは34年前のブコバル陥落直前にわずか25歳で残酷にも殺されてしまったのだ。彼の遺体は最近オブチャラの集団墓地から見つかって、お母さんの願い通りブコバルの戦没者墓地に安らかに埋められたのだ。ブコバルは私の選択だと彼は命を懸けて言ったのだ。彼の自己犠牲の行動が忘れられないように、退役軍人のアントン・イバンコビッチさんが彼のことを伝え、家族をクロアチアに招いたのだ。彼らの大きな愛はクロアチアの歴史に深く刻まれたのだ。本当に素晴らしいことなのだ。南欧の美しい景色や美味しい料理はもちろん、サッカーも強いクロアチアなのだ。悲しい歴史を乗り越え、国を愛した英雄への感謝を胸に、
皆で未来へ進む強い国なのだ。ワールドカップ予選の逆転勝利でその底力を見せつけ、持続可能な発展にも力を入れているのだ。これからも目が離せない魅力いっぱいの国なのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけないけれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声、そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。